演習試験。俺は八百万と組んで相沢先生と戦うことになった。組み合わせ的に考えれば俺がおとりになり八百万を逃がすのがベストだろう。相沢先生の個性も考えれば、常に個性を発動させ続ければこっちを見られているのも察知できる。八百万常に個性を発動してもらいながら進んでいたが、気の緩んだほんの一瞬、相沢先生の接近に気づくのが遅れてしまった。個性が、轟さん、すみません。やめろぜ、来るぞ、逃げろ。好都合だ。どの道、攻撃的なお前から捕まえるつもりだった。レディークラッシュ。それだ、帰る。随分と負担の偏った策じゃないか。女の子をおもんぱかるのは立派だが、もう少し話し合ってもよかったんじゃないか。左で炎か。そういや、何か言いたくなった。侮るなよ。面倒けな。燃えろ。氷結。侮るなよ。燃やし尽くす。氷結。ゼロだ。勝った。まずは逃げる。炎か。左で。面倒だな。最大出力だ。こういれる。ウルトラ。ウィー。俺のスタートラインだ。アメージング。ニューストーリーズ。これでいいの？轟さんは無事？私はこのまま逃げ切れる。轟さんを助ける。逃げる。どうしたら。考えが。これでいいの？轟のところへ判断を委ねに戻ったか。体育祭以降、自信のなさが見て取れる。轟と自分を比べ格上と決定づけてしまっているな。八百万、戻ってきたのか。悪い、聞くべきだった。これでいいかって。そういうのはお前の方が適任だった。何か策があるんだよな。でも轟さんの策が通用しなかったのに、私の考えなんて。そういうのはお前が適任だったって言ってるんだ。学級委員を決めた時お前2票だったろ。1票は俺が入れた。そういうことに長けた奴だと思ったからだ。あります、轟さん。私ありますの。相沢先生に勝利するとっておきのオペレーションが。私を信頼して委ねて。レッツストーリー。私本当は考えてましたの。相沢先生に勝利するとっておきのオペレーションを。まずは轟さん隠れるんです、二人で。そして先生が瞬きし、再び見られるまでの一瞬、轟さんはその一瞬で出せるでしょ、代表壁を。轟さんが時間を作った隙に私の作戦を伝えました。私の想像と轟さんの個性の合わせ技、この作戦は連携が重要です。といい作戦だ、文句なしだ。勝負は必勝、よろしいですか。ありますわ、オペレーション。いいぜ、見せてきな。レディークラッシュ。何が言っても武器で続け。槍を。
引くかよ。連続でターン。引くかよ。飛び道具でしっかり対策取れよ。短めだ。満足。続いてマッショやるよ。引くかよ。飛び道具で続きます。連続で続けやるよ。引くかよ。勝利の糸口。いいのか。燃やして引くかよ。よっ続けてマッソやっやっやるよ。引くかよ。マッソゼロではないか。最善を即座に作り出して勝利をいただきます。はぁーテールアップマトリオシカですわ。瞬時に元の形状に復元する形状記憶合金ですわ。大したもんじゃないか。こんなすんなりいくか。さすがだ。ありがとな、ヤオエロス。期末テストが終了し、夏休み目前、 A 組から赤点が出てしまったけど、レッツストーリー。一歩進んだ人、壁に阻まれた人、引きこもごもの中、期末実技試験が終了した。翌日、夏休み中に行われる林間合宿について説明があった。今回の期末テストだが、残念ながら赤点が出た。したがって林間合宿は全員で行きます。どんでん返しだ。ただ赤点は赤点だ。お前らには別途に補習時間を設けてる。ぶっちゃけ学校に残っての補習よりきついからな。覚悟しておけよ。